どうも皆さんこんにちは、ワッキーです。さあ、連日札幌グルメご紹介してるんですけれども、今日はさ、もう後ろにドドンと見えちゃってるけども、北海道といえばこちらのコンビニ、まだあんま紹介してなかったのよ。あ、そうですよね。そう、今回初めてのご紹介でございます。こちらのセイコーマートさん、北海道でしかないコンビニではないんだけれども、こっちではもうどこ行ってもセイコーマートさんがあります。で、セイコーマートさんの売りはホットシェフって言って、店内で調理したお弁当が味わえる。で、パンとかもね、めちゃくちゃ美味しいらしいです。で、俺大好きな、ほらクロワッサンあるでしょ。あ、好きっすよね。そう、セイコーマートさんクロワッサンもめちゃくちゃ人気らしくて、俺今日ね楽しみにしてんだそう、だから今から買いに行ってホテルで実食して、ちょっと皆さんにご紹介したいなと。で、セイコーマートさんの入れたてコーヒーもありますから。おお。で、あとさ、セイコーマートさんのね、 PB って知ってる、あのプライベートブランド、PB、はい、プライベートブランドの商品とかも結構あるのよ。うわ、ワッキーさん泊まってる部屋こんな感じなんですね。イノケアちゃんとしてるんですね。それはそうだろ。やめられない。もうそういうのはいいんだよ。そういうのは。あ、こういうのいいですか。いいんだよ。ほら、ホットシェフ。あ、そうですね。ホットシェフ。ホットシェフを食べたいんだよ。あ、昨日こっちのベッドで寝たんですか。いいかね。あ、違うか。食べるぞ。もうほら冷めちゃうと、ね、味が落ちちゃうから。東京にはないから。そうですよね。セイコーマートさん。埼玉とあと茨城かな。茨城にもあるみたいです。で、北海道に1000店舗ぐらいあると思うんだよね。らしいですね。そう。こっちの人たちは、うん、セイコーマートはもう。なんだろう、日常なんですよ。あ、そういうことか。そう、だから知らないとかもうありえないんですよで、このホットシェフが大人気で、で、うちらでよくほら行ってるコンビニはさ、工場で作ったお弁当とかお惣菜をコンビニで買って食べるっていうのが、まあ、メインじゃないの。そうですね。で、このホットシェフは店内で調理してます。うわ、もう全然俺は違うと思うよ。で、お弁当ちょっと俺3つ買ってきたんだけどこれちょっとね、俺チョイスです。まずは鮭のおにぎりでございます。これ去年も来てるじゃん、こっち。そうですね。もうこれね、結構食べてます。美味しいんです。で、あとね、豚丼です。うわ、じゃじゃーん。うまそうだな。まあ、後で詳しくお見せしますんで。で、さらに、これはね、俺まだ食べたことないんだけども、もう食べたいと思ってたやつ。じゃじゃーん、カツ丼でございます。うわー、これもうまそうだな。絶対うまいでしょ。そして、こちらでございます。じゃじゃーん。うわー、カツカレーです。俺がチョイスしたのはこの3つでございます。うわ、男臭いでしょがっつり茶色系じゃないですか。でも安心感はあるじゃない、ね、店内で作ってるからさ。そして俺の大好きなクロワッサン、こちらでございます。じゃじゃん、バタークロワッサンです。130円。もうこの時点でもう香るのよバターのすげえいい香りが。いいですね。そしてね、ホットスナック商品も買ってきました。1つ目、これも絶対食べなきゃダメなやつ。じゃじゃん、北海道ポテトです。まあ、正式名称の商品は道産ポテトのフライとなっております。これ150円なんですよ。結構リーズナブル。税込みで162円。十勝産のマチルダ使用。北海道来てるんですからポテト食べないと、ね、いかないですね。そしてこちらフライドチキンでございます。これもホットシェフです。僕はちょっとクロワッサンをあ、そっちなんですね。これはちょっと外せないんで。それは外せない。それを最初に狙いに。でもさ、改めてなんだけど、こういう映像もなんか斬新だよね。確かに、あんま最近ないもんね。ないです、ないです。ほとんど店じゃんあとホテルかね。ホテルか、はい。でもこれ絶対俺外れはないと思うんだよね一応ね、外れないやつをチョイスしました。なるほど、厳選です、うん、間違いないやつね。いいよ、次ほら好きなの。いいんですか。いいよ。僕もずっと狙ってるのがこのカレー。やっぱりかちょっとワッキーさんカレー好きだから遠慮しようかなと思ったんですけど、やっぱり行っちゃいました、うん、いや、まあまあいいですよ、別に。じゃあ俺はカツ丼かななるほど。カツカツで被っちゃうでしょ、あなた。そういうことですね。そう、カツカツになっちゃいますよねたまにそういうのを放り込むな役所に困るからじゃあ次これもいただいて。お前弁当2つかよ。豚丼。いや、僕もう20代の胃袋ですよ。なんだよお前。じゃあ俺はまだあのバタークロワッサンを。え、そっから行く。いやいや、もうね食べたくてしょうがないんだよ。子供じゃないですか。我慢してんだよずっとこのクロワッサンこれさ、俺前あのプライベートでね、あのセイコーマート行った時売ってなかったのよ。あ、売り切れだったの。おにぎりとかいっぱいあったんだけど。さあ、味はどうなんでしょうかね。それではいただき。うん、さっくり。うーん、大正解表面サクサク、中もっちり、手につく油の具合、あ、そんなにベタベタしてませんね。クロワッサン、ものによってはさ、こう触るとすごいベチャってするのもあるの、油でね。結構そういうの苦手なんだけど、これ大丈夫です。なんだろう、ちょっと大げさかもしれないけど、ホテルにあってもおかしくないよ。大げさじゃないですか、ね。うん、いやいや、ホテルの朝食にもうこのクロワッサン。セイコーマートのクロワッサンはまるでホテルのクロワッサンのような。なんでこれ。だけど CM 狙ってますよ。狙ってないわ。できるわけないだろ、こんな感じで。めっちゃ美味しいね。うまそうだな、これ。うん、うまっ。
ほのかにこの小麦のなんかちょっと甘みもあるんだよね。バターも香りがすごくいい。いやでもこのクオリティがセイコーマート行けばあるってすごいよね。だってどんだけあんのセイコーマート北海道なんか歩いてると至る所にあります、ね、うちらさもうずっとほら札幌今1週間ぐらいいるじゃん。セイコーマートばっかり見てるよねうますぎで次はもう弁当行きたいんだけどこれ行きましょうか。ポテト、そう食べやすいしね。道産のポテトフライ。おー皮付きです。うわめっちゃうまそうじゃんほら。いい色してます ねうわーもうわかるよねホクホクなのが。わかります、見てわかる。絶対うまいわこれ。お甘い。甘いっすか。甘い、ポテトすごい甘いね。うわうまそう。うん、でちょっと塩が振られててこれがまたなんかいい仕事してるね。より引き立ちます。引き立つ甘みが。これはほらあなたポテトフライ大好きでしょ。大好きです。これも止まんない。もう今食べたくてしょうがないこんだけどっさり入ってて150円。甘い、ポテトがすげえ甘いね。これでここからもう豚丼。あもういっちゃうの。もういっちゃうの。うわめっちゃうまそうこれ。おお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 いいでしょう。いやこれコンビニじゃないです。これ豚丼屋さんの。豚丼屋、うん、お専門店の味。玉ねぎ結構量多いんですよ。あ、ほんと、あ、結構入ってるのね。玉ねぎも甘みがあるんじゃない。甘みがあって、あとシャキシャキが程よく残ってて。チャンネル登録よろしく。であなたが豚丼食べてる間、僕はあのカツ丼をいただきたいと思います。これはね、セパレートになってるんですよ。あ、そうなんですね。そう、おこれご飯と、そうセパレートでちょっとこう揺らしながら、揺らしながら、揺らしながらこうするん。おービジュアルもいいね。うまそうな香りがまた、ね、カツ丼もこれ店内で作ってんだよ。そうっすよね。こういうの真ん中から食べるのが好きなんで。結構肉厚ですよこれ。厚みあってうまそうなのかな。わかるかな。お柔らかい。んうわうまい。おお、いやねこれホットシェフはさ、コンビニのレベル超えてるよね。超えちゃってますね。卵もふわとろだし、玉ねぎも甘いし、なんといってもこのお肉が柔らかい。うん、あとね何気になんだけどご飯が美味しい。あ、こっちもご飯美味しい。ご飯美味しいねこれ。うん、やっぱりさ、これほらお弁当ってさ、おかずもそうなんだけど米がうまくないとね。あそこ肝心です。そう、いやこれはいけるわ。おー、うまい。あれ、もう1ないじゃん。うん、おー、早いな、おい一瞬じゃねえか。まあ、次のこれがあるんで大食いか、おい。早くこっちも食べたかったな。なるほど。うん、ちょっとあの、光の加減でさ、カーテン閉めたわちょあの、映像的にはいい感じになってます。おー、で、俺今思ったんだけどさ、ホットシェフさ、棚のトーンなかったらさ、言えば作ってくれるのかね。あ、どうなんですかね。北海道の方で知ってる方コメントくださいここで質問投げるでもラストです。うん、カツ丼はね、結構割り下がね甘めだったね。あ、そうなの。卵ふわとろ、豚肉も柔らかいから本当のふわっとしてて弁当屋さんのクオリティ、ね、で、もう一個ホットスナック商品であのフライドチキン、こんな感じでございます。ちょっとわかりますでしょうか。うまいね。あの結構衣に味がついてて、ほんのりブラックペッパーが効いてる。これビール飲みたいわ、うん、結構ジューシーだよこれ。うまい、うまいでしょ、うん、これの弁当があってもいいよね。あ、そうだね、フライドチキン弁当があって。そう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 。これうまい、味付けいいですねこれ。でちょっとほら時間経ってるわけじゃん今。そうですね、多少ね、うん、それでもこれを味を保ってるわけだから、うん、でこれポテトもね、あれちょっと待って、もうあなた1個しかないじゃんこれ。そうだね、気づいたら俺あとまだ 2,3 個食べたかったのに油断してると食べるねあなたね。僕勝手に食べちゃってましたね勝手にお前の意思で食べてんのなんでこのポテトは甘いの誰に聞いてんすか。なんでなのでカツカレーはこんな感じでございます。結構カツね、大きめでね、大きめで、まあ、カツ丼のやつ同じだと思うんだけど、あとこれは福神漬けかな。ですか、漬物がついてちょっとね、色的にはちょっと薄い感じだけどね。はいはいはい、サラッとしてるけども、でもなんかとろみも、そう、とろみもあるね。あのね、ホットシェフのね、このカツうまかったよ、うん、うわっ、うまいでしょ。うまっ、これコンビニクオリティじゃないでしょ、うん、
あ、結構肉が入ってますね、これ。しっかり厚みがあって。で、柔らかいでしょ、うん、これコンビニですよ。なんか忘れちゃいますね、言われないと。うん。どっか懐かしい感じのカレーですね。あ、本当に。で、ちょっとピリッとしてて、うん、スパイスも効いてると。うわ、ね、もうハマっちゃってバクバク食べちゃう。北海道の人いいよね。いや、これ東京にできてほしいですね。やっぱり店内調理で出来たて、作りたてに勝るものはないからね。これ名言ですかね。ということでございまして、まあ、横でずっとゆっちは今カツカレーを食べておりますが、まあ、こちらに住んでる方はもちろんなんですけど、北海道にね観光に来られた際は、まあ、いろんな飲食店でね食べに行くっていう方もたくさんいると思うんですけども、セイコーマートさんのホットシェフ、食べてみてはいかがでしょうか。俺最初に食べたあのクロワッサンがまだもう脳裏に焼き付いてますね。そんなめちゃくちゃうまかったです。そして最後に今回のコメント紹介ですが、チーさんという方、いつも楽しく見させていただいています。ワッキーさんとユーチーさんの掛け合いと美味しく食べる様子を見て、仕事終わりに一緒に晩酌させてもらっています。知らなくて美味しそうなお店をいっぱい紹介してもらって参考になります。これからも楽しみにしています、という。こういうの嬉しいよね。あの、晩酌しながらワッキー TV 見てくれてるとかね。いいですね。嬉しいですね。ね、リュウ・サガさん。札幌いいですね。カナダ人なんですが、カナダ人です。留学生の頃に函館に住んでいて、札幌によく遊びに行ってました。ワッキーさんとユッチーさんは美味しいものを食べてるんですね。僕は羨ましいです。北海道に戻りたくなりました、という動画を見て、また北海道戻りたいなって思ってくれてるっていうのもね、またこれも嬉しいです。ライドさんという方、やっぱ見てて一番楽しいし、いつか行きたい時に振り返れるのがワッキー TV と。まあでも改めてさ、こうやってコメントを皆さん書いてくれてさ、反応してくれてるってだけでも嬉しいじゃないですか。嬉しいですね、たくさんいただいても、ね、本当に。で、皆さんからのコメントを毎日ご紹介しております。コメント、それから高評価もよろしくお願いします。チャンネル登録もよろしく。で、今からあと2時間後ぐらい、そうですね、かな、ラーメン食べきますんで。胃袋大丈夫かな。それではまたね。ラーメン山岡屋の味噌ラーメン専門店が1店舗だけあるということで、札幌味噌ラーメン行ってきました。肉が絡まってるね。麺がうわー、そうだ。サービス券5枚で餃子1皿。おお、香り最高です。幸せ太りだけどね。、うん。